9. 源氏、名も知れぬ夕顔の女に短暦する。女、さして、その人と尋ねいでたまわねば、我も名乗りをしたまわで、意と割なくやつれたまいつつ、礼ならず折立ちありきたもうは、愚かにおぼされぬなるべしと見れば、 我が馬をば立てまつりて、おんともに走り歩りく。化装人の、いと物げなき足元を見つけられてはべらんとき、辛くもあるべきかな。など、わぶれど、人に知らせたまわぬままに、かの夕顔のしるべせし、随人ばかり。さては、顔無げにしるまじきわらわ一人。 ばかりぞ、いておわしける。もし、思いよる景色もやとて、隣に中宿りをだにしたまわず。女も、いとあやしく、心得ぬ心地のみして、御使いに人を添え、暁の道をうかがわせ、御,御ありかみせんと尋ねど。 そこはかとなく惑わしつつ、さすがに哀れに身ではえあるまじく。この人の身心にかかりたれば、瓶なくかろがろしきことと思お申し返しわびつつ、糸としばしばおわします。かかる筋は豆人の乱るる折もあるを糸目やすく沈めたまいて、 人の咎め、聞こゆべき振る舞いは、下回ざりつるを、やしきまで、今朝のほど、昼間の隔てもおぼつかなくなど、思いわずらわれたまえば、かつは、いと、物狂おしく、さまで、心とどむべきことのさまにもあらずと、意味じく思いさましたもうに。人の気は意、いと、 浅ましくやわらかに、おどきて、もの深く重き方は遅れて、ひたぶるに若びたるものから、ようまだ知らぬにもあらず、いとやんごとなきにはあるまじ、いずくにいと講師も止まる心ぞと、返す返すおぼす。いと、ことさらめきて、御ん相続をもやつれたる。 狩りの御像を立て祭り、様を変え、顔をもほの見せたまわず、呼ぶかきほどに、人を沈めて、いでいりなどしたまえば、昔ありけん、ものの変げめきて、うたて、思い投げかるれど、人のお恩けわい、はた、手探りにも、知るき技なりければ、たればかりにかはあらん、 なおこのすきもののしいでするわざなんめりと大夫を疑いながらせめてつれなく知らず顔にてかけて思いよらぬさまにたゆまずあざれありけばいかなることにかと心えがたく女方もあやしゅう用たがいたる物思いをなんしける。 君も、かく、うらなく、たゆめて、はい、隠れなば、いずこを、はかりとか、われも尋ねん。かりそめの隠れ家と、はたみ埋めれば、いず方に,にも、いず方にも、移ろいゆかん日を、いつとも白らじとおぼすに、追い惑わして、名のめに思いなしつべくは、ただ、 かばかりのすさびにてもすぎぬべきことを、さらにさてすぐしてんとおぼされず。ひとめをおぼして、へだてをきたもうよなよななどは、いとしのびがたく、苦しきまでおぼえたまえば、なおたれとなくて二条院にむかえてん、もし聞こえありてびんなかるべきことなりとも、 さるべきにこそは、我が心ながら、いと書く人に死むことはなきを、いかなるちぎりにかはありけん、など、思うしよる。いざ、いと心安きところにて、のどかに聞こえん、など、語らいたまえば、なお怪しゅう、書くのたまえど、 よずかぬんもてなしなれば、もの恐ろしくこそあれ。と、いと、若びて言えば。げにと、ほほえまれたまいて。げに、いずれか、きつねなるらんな。ただ、はかられたまえかし。と、なつかしげにのたまえば。女も、いみじくなびきて。 さもありぬべく思いたり、世になく片わなることなりとも、ひたぶるに従う心は、いとあわれげなる人、とみたもうに、なお、かのとうの中城のとこなつ疑わしく、語りし心様ま、まず思い出られたまえど、忍ぶるようこそはと、あながちにも、 問いでたまわず。景色ばみて、ふと、背き隠るべき心まなどはなければ、かれがれにと耐えおかん折こそは、さように、思い、変わることもあらめ、心ながらも、少し、移ろうことあらんこそ、哀れなるべけれ。とさえ、おぼしけり。